はここ名古屋ドームから中日対巨人の一戦を実況担当沢木直樹でお伝えいたします。ドラゴンズの先発は大ベテランの山本、対するジャイアンツの先発はエースの上原となっています。さあ間もなくプレーボールとなります。さあ注目の立ち上がり、ジャイアンツの攻撃、先頭バッターは西、スクリュー決まった、ストライク。第2球を投げた、これは見送っても外角外れてワンエンドワン、ワンエンドワンから投げた、アウトロー打った、さあ左中間へ持っていった、ピッ、ジャイアンツ先制のチャンスを迎えます。バッターは2番清水、ランナースタート、投球ボール、ボールを二塁送った、これはタッチアウト、盗塁失敗、ワンアウト。第2球を投げた、スライダー決まってワンエンドワン、直球空振り、バッター追い込まれました。追い込んでから投げた、低め、ボール抜けました、インロー外れて 2-2、 投げた、外角際どい球、ボール、さあ6球目、低め、止め三振。バッターは3番国防、ここは内野陣が深めの守備位置に変わっています。カーブはボール、第2球を投げました、アウトロー空振り、第3球を投げました、引っ張った、サード横飛び抜けた、レフト前ヒット、ボールは中継、ジャイアンツ先制のチャンスを迎えます。ツーアウトランナー1塁となって、続くバッターは高橋、さあ初球打った、後方へ飛んでいきます、ファウルボール、足が上がった、投げました、スライダーボール、外角へ、一塁牽制セーフ、もう一度一塁牽制球です、ランナー戻ります、ワンエンドワンから投げました、スライダー空振り、投げました、インコース低めボール、投げた、スクリューワンバウンドボール、低め外れて 2-3、 ランナー一斉にスタートします、これはヒットになります、一塁ランナー二塁から三塁へ、ヒットエンドラン、ものの見事に決まりました、セーフ。そしてバッターボックスはペタジーニ、一塁ランナーをちらっと見た、さあ初球真ん中にストライク、キレのある変化球、スクリューはボール、危ない球、投げた、ボール外角高め、ワンストライクツーボールです。第4球を投げた、あーっとスクリューすっぽ抜けた、肩越しにランナー見た、第5球を投げた、スクリュー外れてフォアボール、これで塁が埋まりました。満塁のチャンスにバッターローズ、第1球を投げた、カーブはストライク、変化球にキレがあります、内角スクリュー外れてボール、外角低めスライダー外れてボール、投げました、強引に振りに行った、キレのある変化球、さあ5球目打った、いい当たりだ、ライナーだ、掴みました、スリーアウトです。結局満塁のランナー3人残塁、1回の表が終了して0対0、ジャイアンツ初回0点に終わっています。これからドラゴンズの攻撃に入ります。トップバッターは井端、低め直球外れてボール、ワンボール、投げました、フォークボール決まってワンエンドワン、ワンエンドワンから投げました、直球ボール、ワンエンドツーから投げました、フォーク打ちました、ファースト左、アウト、これでワンアウトです。先頭バッター井端倒れました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番荒木、変化球ストライク、アウトローへ、まずは初球決めてきました、これはボール、ワンエンドワンから投げた、打った、ボールを取って一塁へ、アウト。左バッターボックスは3番立浪、第1球を投げた、カットボール決まったストライク、第2球を投げた、ボールインサイドわずかに外れた、ワンエンドワンから投げた、打った、痛烈な当たり、二遊間抜けた、センター前ヒット、さあ2アウトから先制のランナーが出ました。2アウトランナー1塁となって、続くバッターは福留、さあスタンドからはコースリコール、ファーストへ送る、アウト、これで3アウト、いい守備を見せました。1塁ランナー残塁です。0対0ドラゴンズ、無得点で終了です。これからジャイアンツの攻撃に入ります。先頭バッターは7番元木、投げました、インコース引っ張った、ファウルボール、第2球を投げました、高めボール、
投げました。打ってから平凡な当たり、これはピッチャー真正面アウト。これでワンアウト。そして左バッターボックスには阿部、これが初めての打席になります。インロー空振り、スライダーを使ってきました。ワンストライクノーボールです。第2球を投げました。スクリューワンバウンドボール、これはわずかに外れています。第3球を投げました。アウトコースわずかに外れてボール。投げた外角高めの変化球ストライク、変化球にキレがあります。投げたスクリューワンバウンドボール。さあ6球目、低めの球打った、ツーバウンド掴んだ、一塁へアウト。バッターはピッチャー上原、外野は前進し、アウトコースをつけた、ライトへ行った、ヒット、ボールをファーストへ、一塁はセーフ。さあ2アウトから先制のランナーが出ました。ここで打者一巡して、バッターは西。さあ初球ボ、低めわずかに外れた、一塁へ一つ牽制球を送りました。ワンボールから投げた、内角見送ってボール、山本今の投球でちょうど40球目になります。スライダー打った、ピューンと打球は伸びていく、伸びる、なおも伸びる、ホームランだ、ホームラン、ホームラン、先制ツーランホームラン、レフトスタンドに叩き込んだ、ストライクを取りに行ったところを狙われました。ジャイアンツ2点先制、2対0。変化球ストライク、外角高め、初球まずは入れてきました。第2球を投げた、外れたボール、ワインドアップから投げました、スクリーン見送ってボール、これもインコース、投げました、カーブ決まった、ストライク、投げました、打ちました、ヒット、打ったバッターは一塁蹴って二塁へ、荒木今タッチしてアウト。2回の表が終わって2対0、ジャイアンツまずは先制しています。これからドラゴンズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターはアレックス、投げました、打った、いい当たりだ、アウト、ワンアウト。バッターは6番リナです。今日初めてのバッターボックス、投げました、スライダー空振り、ワンストライクノーボール。第2球を投げました、ストレートを高め、投げた、カットボールは外へ、投げた、打った、ショートのコットビー、バント取れない、レフト前ヒット。さあワンアウトからのランナーが出ました。ワンアウトランナー一塁に変わります。バッターは7番井上、今日最初のバッターボックス、セーフ、タッチはセーフ、盗塁成功。二塁ランナーをちらっと見た、投げた、打った、痛烈な当たり、一塁送球アウト、ツーアウトになりました。この場面でチャンスに強い谷繁、背番号27、投げた、見送ってボール、わずかに外、投げた、ボール、谷繁集中しています。ノーツーから投げた、変化球ストライク、高め、投げました、速球ボール、谷繁よく選んでいます。投げました、空振り、フルスイング、ツースリー、投げました、内角高め、空振り三振、最後は渾身のストレート、どうだと言わんばかりにガッツポーズ、二塁残塁。2回が終わって2対0、ジャイアンツ2点リードは変わりません。ジャイアンツこの回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターは3番小久保、井上手を挙げて掴みました、これでワンアウトです。バッターは4番高橋、今日2打席目、投げました、打ちました、ボールを掴んだ、1塁送りアウト、これで2アウト。バッターは5番ペタジーニ、最初の打席はフォアボール、第1球を投げました、アウトロー変化球ストライク、カーブを使ってきました、投げた、打ちました、いい当たり、センターへ深いところ、アレックスバック、センター後方バンバンでヒットになった、ペタジーニ一気に2塁へ、セーフ、2塁はセーフ。ここでバッターボックスはローズ、ジャイアンツ追加点のチャンスを迎えています。打ちました、これは面白いところに上がっているが、取りました、これで3アウトチェンジ、二塁ランナーペタジーニ残塁に終わりました。3回の表が終わって2対0、ジャイアンツ無得点で終了です。ドラゴンズこの回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターはピッチャー山本、上原両手を広げて、
取りました。山本、初球打ちはピッチャーフライに終わりました。これでワンアウトランナーはありません。ここで打者一巡してバッターは岩田。最初の打席はファーストゴロに倒れています。ファールボール。ノーインドから投げた、流し打ち、どうだ、取ってアウト、ツーアウト。バッターは2番荒木。最初の打席は内野ゴロに倒れています。まっすぐ空振り、ボールカウントワンナッシング。打った、ショート真正面、ショートボールを取る、ファーストへ、アウト、スリーアウトです。最後は内野ゴロに倒れました。3回が終わって2対0、ジャイアンツ2点リードは変わりません。試合はこれから中盤4回に入ります。この回のトップバッターは元木。最初の打席はピッチャーゴロに倒れています。さあ2球目、インコース低め、空振り、2ストライクノーボールです。緩い球を打った、センター返し、ヒットになります。元木、これで2打数の1安打。左バッターボックスは8番阿部。最初の打席はショートゴロに倒れています。打った、いい当たりだ、破った、ライトの前に転がった、一塁へ、セーフ、一塁はセーフ。そしてここでバッターは上原。投げた、カーブ、見送ってボール、ワンボール。ジャイアンツここまで9安打。ランナースタートを切った、サード取った、一塁送球、上原きっちり送ってきました。ワンアウトランナー二塁三塁に変わります。先ほどツーランホームランを放っている西、ジャイアンツ追加点のチャンスを迎えています。ワンボールから投げました、打った、さあ右中間に持っていった、越えた、三塁ランナー今ホームイン、ボールは中継へ、西、ランナー一走のツーベース、ワンアウトランナー二塁に変わります。続くバッターは清水、打ちました、福留前進、ヒット、ボールは中継へ、いいボールだ、セーフ、清水タイムリーヒット。ここでタイムです。山本、今の状態ではこの先辛そうです。山本、屈辱の3回3分の1で KO。 バルデス、今日2番手としてマウンドに上がります。ここは内野陣が深めの守備位置に変わっています。肩越しにランナー見た、一塁牽制球を送ります、一塁セーフ、もう1回一塁へ牽制球、ファーストランナーチラッと見た、もう1回ここで一塁へ牽制球を送ります。バルデス、かなりランナーの動きを警戒しています。さあ2球目、チェンジアップ見送ってストライク、投げました、お、アウトコース低め、わずかに外れた、投げた、あーっとチェンジアップ、引っ張抜けた、ボールカウント 2-2、 肩越しに一塁ランナー見た、投げた、低め、ボール、フルカウント、投げた、スライダー外れた、フォアボール、ワンアウトランナー一塁二塁に変わります。ここでチャンスには熱湯強い高橋、チェンジアップはボール、まずは低め、投げた、打ちました、あっと詰まった、これはインフィールドフライ、バッターアウト、荒木、落下点構えて掴みました。そして迎えるバッターはペタジー、今日3打席目、チェンジアップはボール、まずは高め、投げた、ボール、インコースへ、投球3球目、真ん中低め、変化球、ストライク、投げました、打った、井上、余裕があります、取りました。4回の表が終わって5対0、ジャイアンツこの回3点を加えています。ドラゴンズ、この回はクリーンナップからの攻撃になります。先ほどヒットを放っている立浪、インコース引っ張った、ライトポール際、どうだ、ライト見送った、ホームラン、ソロホームラン、青一色に染まった、ライトスタンドに吸い込まれていった、見事に初球を捉えました、上原打ち砕かれました。第1球を投げました、フォーク決まってストライク、投げました、アウトコース、スライダー外れて、ボー外れました、フォークボールを使ってきました。さあ4球目、スライダー打った、勇敢抜かれた、センター前ヒット。バッターは5番アレックス。最初の打席はセカンドゴロに倒れています。ドラゴンズ、ここまで4安打、打った、打球をバックネットでファウルボール、投げました、速球ストライク、早くも追い込んでいます。肩越しにランナー見た、さあ3球目、インコース、空振り三振、アレックス三球三振、これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。右バッターボックスは6番リナです。これが2打席目になります。これはヒットになります。福留二塁でストップ、リナです、今日2本目のヒット、ワンアウトランナー1塁2塁に変わります。
ここで迎えるバッターは井上。